はい、皆さん、こんばんは、こんにちは。元公立高校理科教諭のチョボ先生です。チョボットサイエンスのお時間となりました。チョボットサイエンスでは皆さんにちょこっとチョボットサイエンスに触れていただいて、科学的思考力を身につけて理系頭になっていこうということを目的に配信しております。ということで、来週ですね、もう7月になるんですね。早いもので2024年もね、半分が、ね、終わりを告げようとしているということで、ほんとね、早いですよね。まあ今ね、まあ7月といえばですね、もう夏ですよね。まあ今ね、まあ梅雨時期というかね、まあ梅雨入りしましたので、まあジメジメしてるんですが、まあ梅雨が明ければいよいよ2024年のね、夏が本番と、まあいうことでね。だからね、気象庁の予報によるとですね、もしかしたらこの最速で、梅雨が明けるんじゃないかっていうふうにね、まあ言われておりまして、7月の初旬頃にはですね、もしかしたら明けるかもっていうふうにね、まあ言われておりますし、まあ梅雨が明けたらね、夏本番なんですけど、まあ夏といえばですね、まあいろんなことがね、思い浮かびますが、まあ花火とかね、まあ昆虫採集とか、まあいろいろありますけども、まあ夏野菜ね、もう夏野菜、もうね、もうスーパーでも並んでおりますけども、まあ夏野菜もね、まあ彩りをね、まあ非常にカラフルですから、まああれを見るとですね、あ、夏来たなっていうことでね、まあナスとかね、トマトとかね、うん、まあそれを見ると、あ、夏、まっ盛りやなっていう感じがするんですけども、まあ今日のね、お話につながるんですが、ナスとか、まあトマト、非常にね、綺麗な色をね、しておりますよね。まあ、私もですね、自宅の庭で、まあナスを植えてるんですけど、まあ非常にね、まあ、あの紫色ね、こんなに濃い紫色でね、綺麗だなということで、もう自宅でね、まあ、その素人が栽培しても、ナスってちゃんとできるんやなということでね、もう種作った人とかですね、苗をね、育ててる人、素晴らしいなっていうね、この品種改良がね、もう素晴らしいなっていうふうに思うんですけども、このね、ナスとかトマトのこのね、実の色、まあ、非常にね、カラフルで色とりどりしてますよね。これがですね、強い太陽の光に当たると、まあどうなるのかと、まあいうことなんですね。まあ基本的にまあ紫外線とか太陽光っていうのはですね、まあ有害なんですよね。その強い光、日差しが強いですから、夏とかはですね、もう日焼けしますよね。もう冬に比べればね、まあ紫外線量非常に多いですから、我々も日焼けするということで、この日焼けするぐらいね、このヒリヒリする強い太陽の光に当たって、ナスとかトマト大丈夫なんていうね、まあことなんですね。で、まあそもそもですね、まあナスとか、まあトマト、まあ夏野菜ね、もうカラフルにこう色とりどりになりますよね。で、これなんでこういうふうに色とりどりになるかっていうとですね、まあ植物はですね、自分自身の動くことはできませんよね。まあいろいろな方法で、まあ種をですね、離れた場所に散布して、まあ生活の場所をこう広げていってるわけなんですね、分布域をね。で、その一つがですね、まあ動物に果実を食べてもらって、種をどこか離れた場所に撒き散らしてもらう、まあやり方がですね、まあ自分の分布域を広げる、まあ一つの手段なんですね。で、これね、撒き散らされたところで、新しい生活の場所になって、どんどん分布域を広げてるわけなんですけども、だからですね、このね、果実がですね、色とりどりなのはですね、まあ目立つ色をしているのは、その食べてもらう動物に対して、実ってるよ、ここにおるよ、っていうことをですね、広げてもらう動物にアピールするためなんですね。なので、こう、色とりどり、ナスの日、もう、しっかりとした紫色だとかね、トマトの赤色はですね、まあ、美味しいよっていうね、熟してるよっていうサインなんですね。うん。で、さっきも言ったけど、太陽光ってね、割とね、もういろんなね、その紫外線だとか、まあそういったね、有害な、物質も含まれておりますし、なので、こう、我々もね、太陽の炎天下のところにいると日焼けするしね、白い紙を置いてたらですね、黄色く黄ばんできますよね。まあ、色あせますよね。じゃあ、その、ナスとかトマト、実に、この強い太陽光当たっても、まあ、夏野菜なんてね、日差しが強いですよね。もう大丈夫だろっていうことなんですね。うんで、このね、太陽の強い光が当たるとどうなるのかということなんですが、ちょっとね、クイズ形式にしたので、皆さんちょっと考えてみてください。A、やっぱり色あせる。B、むしろ濃い、綺麗な色になる。C、果実の味や栄養価は変わるが、色は変化しない。この3つからね、まあ、選んでみてください。色あせる。むしろ綺麗になっちゃうよ。うん。で、果実の味や栄養価は変わるけども、色は変化しないよ。ということなんですけども、これ正解はですね、B のむしろ濃い綺麗な色になるんですね。え？
そうなんみたいなね、感じかと思いますけども、ナスやトマトの実はですね、強い太陽の光や紫外線が当たっても色褪せないんですね。我々とは違いますよね。日焼けせえへんのって感じなんですかも。感じだと思いますけども、それどころかですね、多くの色素が作られて、濃い綺麗な色になるんですね。で、野菜や果物はですね、できるだけ動物に見つけられて食べてもらって、種を遠くに運んでもらうためだけに、まあ、綺麗な色をしてるわけではないんですね。まあ、それらの色には、植物の体や種を活性酸素から守る働きがあるんですね。で、この活性酸素が体の中の物質と化合する、まあ、酸化、まあ、これが非常にですね、多くのね、要はまあ酸素って非常に反応しやすいので、あまり良からぬことが起こるんですね。まあ人間で言うと癌化したりとかですね。まあそういったことの原因となっているんですね。活性酸素がね。うん。で、このね、活性酸素が他の物質と化合する酸化という反応を防ぐ働きをしないようにする物質がですね、このナスとかトマトの色素なんですね。で、まあこのような物質をまとめてですね、抗酸化物質というふうに言われるんですね。うん。で、この色素ですね。まあ、主にどんなものがあるかというとですね、リンゴの赤色やブドウの色、ナスの紫色はアントシアニン。で、柿やビワの黄色はですね、ベータカロテン。スイカやトマトの赤色はリコペンという色素で、まあ、これらはですね、さっきも言ったように代表的な抗酸化物質なんですね。細胞の酸化を防ぐ物質として作られる色素成分なんですね。うん。で、これらの色素はですね、強い太陽光や紫外線を浴びれば浴びるほど活性酸素から身を守るためにたくさん作られるということなんですね。まあ、そのためですね、野菜や果物は濃く綺麗な色になると。なので、こう、有害な光が当たるとですね、それに負けじと劣らずですね、体がちょっとやばい酸化しちゃうっていうことで、その色を濃くしてですね、よりね、その抗酸化物質より作ってですね、酸化から守ろうとするので、結果的に見た目上ですね、綺麗な色になると、まあ、いうことなんですね。で、この植物たちが作るこのような抗酸化物質はですね、私たちの体の中の活性酸素も消してくれるので、消してくれる効果が大きいので、野菜や果物を食べると健康に良い理由の一つはですね、この抗酸化作用に、よるところがあると、まあ、いうことなんですね。まあ、野菜とか果物っていうのはですね、まあ、非常にまあ健康に言われてるんだけど、まあ、このね、色素成分、抗酸化物質があるから、我々にとっても恩恵があると、まあ、いうことなんですね。まあ、トマトとかもね、なんかあんまり水やらない方がいいとかですね、まあ、その光しか当てた方がいいとかですね、その、まあ、なんか、ちょっと、やばいよっていうね、ちょっとあんまり環境良くないよってなればなるほどですね、抗酸化物質も出るし、それに負けじ劣らずですね、まあ、病気に負けないようにするためとかですね、自分のこのね、あまりよろしくない環境に対して耐えるために、より甘くなったりとかですね、糖分作ってね、まあ、蓄えたりとかね、するので、なんかあんまり水やりやらん方が美味しいトマトを作るのはいいよっていうふうにね、いうふうに、まあ、そういうふうにも言われておりますので、まあ、そういったところも関係しろなかということでね、なんか植物動きませんから、そこの、根出したところで生きていかなきゃいけないんだけども、その環境がね、果たしていいか悪いかっていうのはですね、わからないので、もしもこう良くない時、光当たりすぎとかですね、水少ないってなるとですね、それに耐えうる、うん、システムが備わっていると。まあ、それがですね、色という観点から見るとですね、強い光が当たると、より綺麗になると。より抗酸化物質より作るようになるので、見た目上綺麗になっていると。より濃い色になると。まあ、いうことなんでございますね。ということでね。まあ、すごいよね、植物ね。植物が一番すごいなっていうふうに最近思いますよね。雑草もめっちゃ生えるしね、ほっといたらね。で、こういったふうにし、なんかこう傾いた時に、環境あんま良くないなっていう時に、そういったそういう防ぐシステムも備わってるし、葉っぱプリってね、枝ごと葉、ね、ちぎってきてね。で、水耕栽培とかすると根生えてきますよね。もう全能性もあるしね。もう植物ってほんとすごいなっていうふうにね、もう最近思います。ということでね、皆さんもね、より濃い色になるためにはですね、強い光が当たるとより濃い色になるということですね。ということでね、夏野菜、これからもっと楽しみですね。ということで、今日はこの辺にしたいと思います。それでは皆さんもさよなら。バイバイ。